はい、こんにちは、こんばんは、浦和モテです。当チャンネルは今までに自分が出会った漫画、おすすめしたいと思った漫画をただひたすら紹介していくチャンネルとなっております。もう4月ですね。新入生、新社会人などなど、いろいろな感情がその渦巻いている最中かと思います。各有自分もですね、いろいろありまして、もう少し投稿期間が空いてしまったりもしました。まあでも今回ですね、その毎月恒例の3月に購入した漫画紹介ということで、まあ、戻ってまいりました。よろしくお願いします。ということで、構成はこんな感じです。1、今月購入した新刊の紹介ですね。で、2、今月感動のベスト3を紹介します。で、3、今回これ新しい企画になります。もう今後来そうな漫画っていうのを自分が今月購入した漫画の中から上げていきたいと思います。で、4、雑談ですね。それでは行ってみましょう。あ、これ順不動になってます。それでは行きます。はい、怪獣8号2巻、松本直哉さんですね。相変わらず面白いです。もうまあド安定ですね。創世の陰陽師24巻、まあね、希望と絶望が両方と混じってる作品なんだよね。これうーん難しいね。こちら琉球ホルダー25巻、もういつまで続いてるの。昔からこの作品と出会えてて本当幸せだと思うわ。そして、初めの一歩130巻、続くね。な、今回のやつでついになんていうか一歩の未来が少しだけ見えた気がしますよね。まあそれは自分の勝手な思い込みかもしれませんけど、まあ、って感じで今後もちょっと楽しく読ませていただこうと思います。支配フル46巻、もう46巻ですよ。すごい続いてますね。集大成って感じ、すごい好き。竜と一号3巻、柳本光春さんっていうかな、もう将棋の話ですね。将棋始めてすぐの少女がどこまで上がってくんだっていう、ありえない展開に登場人物たちもびっくりしながら展開していく作品ですね。いやー、うん、この人の作品はずるいね。そして、あ、これでもう先月1巻を買って気に入ったんで2巻買ったやつですね。極東事変2巻、相変わらずいい絵してる。あといい世界観してる。そして、広角のパンドラ、もう20巻か、続くな。20巻、なんかあのハイテンションだからそんなに続かないのかなって内心思ってたんだけど、気づいたらもう20ですね。ちょっと今度1から読まないと、もうなんていうか初めの目的を見失いそうだわ。ちょっと今度ゆっくり読もう。そしてこちらも先月1巻2巻買って、気に入って3巻を買いました。便利屋斎藤さん異世界に行く3巻ですね。あの1巻2巻面白かったんで今回買っちゃいました。あのですね、あのこの作家さんが他にもその爬虫類系のなんか日常ラブコメっぽいもの書いてるんですよ。あれもね、ちょっとちょこちょこツイッターで見るんですけど、やっぱ面白いんで、ちょっと今度読んでみようかなって考えてます。よいしょ。そして、罠ガール6巻、いやー怖い。イノシシを相手に立ち向かう少女って大丈夫なのって、まあ実際そういう現場もあるのかもしれないけどね。まあっていう風ななんか生々しい世界をちょっと感じさせられるいい作品です。もう今度ジビエを食べに行こうと思います。理想のヘモ生活11巻、これね、発売日当日に買ったと思ったらどこ探してもなくて、あれ買ってないのかと思ってもう一回買いました。ダブったら悲しいです。でも相変わらず面白かった。あ、もう絵安定してるしね。そして、高校事変2巻ですね。不思議な世界観やね。まあ、前回はイケイケだったから今回は少しだけ落ち着いた感じですけど、まあ次の巻がかなり楽しみですね。というか、まあちょっとね、間延びしない感じでバーッと走り切ってほしいけど、ちょっと少し先が心配って感じですね。来ました、少年アビス4巻、もうマジ最高っす。やべえ。そして、片場と黄金の5巻ですね。これもね、やっぱね、すごいいい歴史だな。面白いとかそういう単語だけじゃなくて、なんていうか時代を感じさせる、やっぱこの漫画を読んで何かしら読者に考えさせてくれる作品って感じですかね。すごく自分としては価値が高い作品だと思ってます。ち3巻面白かった。本当に面白かった。価値観、渇望って言えばいいのかな、もう人間のもう原始的な欲求を表現してる。すごくなんか、あ、どうなんの、当たり前のことなんだけどうまくいかない、え、何これって感じの不思議な作品ですね。こちら金眼オメガ8巻ですね。相変わらず勢いのある作品です。まあまあトーナメント系が始まったので、まあ、いろんなキャラクターの生き様とか描きながらどっちが勝つんだろうっていうのもただただ視聴者として、まあ、楽しませてもらってるって感じですね、うん、いいね面白いです。そして、あ、来ました、怖い怖い作品、ブラックガールズトーク3巻ですね。もう黒い話をひたすらする、もう痛い人間がたくさん登場してくる、そんな漫画です。決して見ていて胸クソが悪くなるものではないんですけど、胸クソが悪くなったキャラクター登場人物たちのいろんなお話が聞けます。正直怖いです。付き合ってあげてもいいかな6巻、いやーいいね。
なんかね、もうキャラクターたちが可愛すぎて感情移入がもうはかどるはかどる。あとはまあでかいストーリーのもと動いてるというわけじゃなくて、本当に日常を描いてるからどこに向けて進んでいくんだろうっていうのが分からなくて、そういった意味でもなんていうか、キャラクターの向かうべき道とストーリーの向かうべき道っていうのがなんかいろいろちょっと楽しみというか、まあ心配っていうのもあるけど、まあ見えない未来にちょっと今期待してるって感じですね。はい、面白いです。トップ GP 8巻、これね、帯やめてくれよって思う。なんかトラブル起きてんじゃんってやっぱ思っちゃうもん。だってさ、作品があってシナリオがあって、こうやってさ買って読んで、え、こんなこと起きるんだっていう、このインパクトに対してやっぱ価値を払うわけじゃないですか。ここでさ、もうすでにさ、心の準備をしといてくださいみたいなこと言うんですよ。よくないよこの帯は、そう思っちゃうけどね。いや、すいません。2人はソロキャンプ9巻。なんかね、絵柄変わりませんでした、これ。この人、この巻でなんかちょっとね、まあでも1巻の頃の絵がちょっと時間がかかりすぎてるっていうのもあんのかな。だいぶ絵柄が変わった感じしちゃって、なんかそのまあ多分今描いてる最中だと思うんですね、絵柄を。だからそっからその先っていうのがちょっと見たいなって正直思うかな。ただまあキャンプの面白さ、ご飯の美味しそうさっていうのは相変わらずもう秀逸な作品なので、うん、今年自分どっかで一回キャンプしたいなってやっぱ思わせる作品ですね。おすすめです。来ました、ワンダンス5巻。面白かった。やっぱね、この人のそのダンスに対する表現っていうのはもう唯一無二ですね。うん、これを見てダンスの動画を検索した人っていうのは結構いっぱいいると思います。カボ君どこまで行くんだろう。楽しみだな。で、空挺ドラゴンズ10巻。もうたまらんたまらん、この世界がたまらん。もうそれ以上言うことない。最高っす。穂高凛香のチャイと飯ですね。この作品ね、自分の生活圏とめっちゃ被ってるんですよ。だから本当に見ててなんかね、面白い面白いってのおかしいか。まあね、やっぱりね、ロードバイク、まあ、自転車に乗る面白さっていうのと、あとご飯を食べる幸せさ、まあ、当たり前ですよね。その2個っていうのを表現してくれてるから、自分がまさにあの先週先々週とかに行ってることをそのままこちらでもやってるって感じですね。ロードバイク最高です。そして魔法使いの嫁15巻、安定した内容になってると思います。相変わらず不穏と、なんていうか、まあ、家柄と学校生活とっていう、まあ、そういういろいろなものがそのアンバランスに混ざり合ってるって感じですね。おすすめおすすめおすすめだけど、ちょっと今の展開っていうのは一般向けではないかなって感じしますね。はい、異世界帰りの勇者が現代最強3巻。自分が買ってる数少ない異世界漫画の一つですね。まあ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 、正直絵がうますぎるのはもう言わずもがなって感じですね。ただまあちょっとね、メタ的に、なんていうんだ、その異世界転生というジャンルを面白おかしく扱ってるっていう、この作者の遊び心っていうのを感じる展開なんですよね。そういうのが結構見てて面白いかな。なんか要はその今のこのブームに敷かれたレールに乗ってるんじゃなくて、ブームに敷かれたレールを使ってなんかおもちゃ遊びをしてるって感じがする。そんな感じの展開と絵柄で、やっぱ両方ともちょっと他の作品とは一線を画すって感じがしますね。好きです。朝子3巻。まあフェチを感じる少年少女のちょっとでね、淡くもったっていうかね、背徳的な感情って言えばいいのか、なかなかおすすめしづらいけど自分は好きって感じだかな。これね、ちょっと不思議な作品なんだよね。なかなかニッチを攻める作品って言えばいいのかな、不思議な作品だと思います。ちょっと素直におすすめとは言わないけど、自分は絶対次の巻も買います。魔法使いの嫁、詩編75ってやつですね。これあのスピンオフって言えばいいのかな。魔法使いの嫁ってもうある意味そのファンタジー世界って感じじゃないですか。でもこっちの作品はその魔法プラス現代社会って感じの、まあ、ミックスした作品で、現代社会の中で魔法がどういう風に扱われてるかっていう風な、そういう表現をしてるので、なんかちょっと一変変わった世界で面白いですね。都会の魔法の世界って感じかな。結構なんか新しい世界で面白いですね。もうこれはもうド安定です。事情を知らない転校生がグイグイ来る8巻。まあ最高ですね。新キャラ来たね。新キャラびっくりした。新キャラ来るって発想なかったわ。とても良かった。うん、これはね、もう世界を平和にする作品なので、あの四つ鳩みたいな感じですね。もう世界を平和にする作品です。ぜひとも読んでほしい。極道主婦7巻。ででーん、まあこれもそうかな。これも世界を幸せの作品かな何を言うでもねえな。ええ、うまっ。忍者スレイヤー7巻。まあこれも正直何を言うでもないんだよな。音嫁語り13巻。もう相変わらず何なのこの人、何なのこの作品。
もう何も言えんわ。平和だと思ったらシビアで、シビアだと思ったらシリアスで、シリアスだと思ったらもうなんかもう涙を流すかのようなハートフルで、もうなんかね、人生、いろんな人の人生が詰まってる素晴らしい作品です。ぜひともなんか一人でも多くの人に読んでほしい。最終巻を迎えた作品たちがあります。よいしょよいしょ。まずこちら、本屋に行くたびに一冊ずつ買ってって、ついに最終巻まで買いました。チェーンソーマン面白かったです。あの第2部が始まるんだったらもうそれもすごく楽しみにしようと思います。始まらない可能性もあると自分は思ってる。普通に始まらなくてもおかしくない、そんぐらい面白い。 Days 42巻ありがとうございました。本当にたくさんの感動をありがとうって感じ。毎回毎回毎巻毎巻いろんなキャラクターたちのいろんな魂を味わわせていただきました。また1巻から読もうというか、オーバードライブまた1巻から読もう。そして来ました、僕は友達が少ない19巻20巻。これは後で紹介します。最高です。そして新婚のいろは、あ、これ違うわ、ごめんなさい、これは別に終わってないです。普通に連載の作品です。新婚のいろはさん5巻。相変わらずなんていうか、もうお前ら結婚しちゃえよ。でもまあ結婚してるんだけどさ、こんな幸せな家族あるって感じ。いやまああるんだろうけどさいややっぱいいねって、こういう夫婦のエッセイとか、まあ、夫婦の漫画とかそういうのってやっぱ最近多いと思いますけど、まあいいですね。普及の名作、普及のジャンルって感じですね。でこちらが新しく出会った作品たちかな、ここからは。こちら、転生したら第7王子だったので気ままに魔術を極めます。1巻2巻ですね。もう最高です。後で紹介します。そしてはい、九条の滞在1巻。なんだっけ、闇金牛島くんが書いてる作者の弁護士の話、いやーもうすごいよ。あの漫画っていうのは誇張はできても嘘ってあんま書けないんですよ。もちろんファンタジー世界だったらいかがでもですけど、こういう現実世界をテーマにしてると嘘を書くと結構突っ込まれちゃうんですよね。だから結構本当のことが書かれてる可能性が高いという感じで、弁護士の一側面を見るという意味ではすごいいい作品だと思います。ただ胸くそ悪くてやっぱ具合を悪くしてしまう人ってのは結構いると思うので、そこは自分の責任で読んでほしいですけど、まあこういう世界もあるんだなって知る分には漫画っていうのはすごく最適なツールだと思ってます。おすすめです。じゃあですね、転生貴族鑑定スキルで成り上がる1巻2巻ですね。まあ絵柄がとてもとても見やすいっていうのもそうですけども、登場人物のみんなの、その精神性って言えばいいのかな、キャラクター性っていうのはすごくなんていうか美しくて、まあ作者のなんていうか心の純粋さを感じる。正直、まあ、心が純粋な人にどこまで面白い作品が描けるかっていうのは未知数ではありますけど、自分はすごくキャラクターに共感できたので読んでます。はい、おすすめできるのかな。でも結構意外とこれアニメ化までいっちゃうんじゃないかって気もするけどね。うん、結構自分は好きかな。そして無双の街1巻、これ表紙買いしました。普通に表紙買い、 こんな感じ。なんかね、自分の好きなね、岡間さんっていう人の作品、作風とか、北斎と飯のなんたらっていう、あの、ブラックロックシューターとか、あれを描いてるような人の感じの絵側にもなんか似てて、ちょっとね、絵側的に気に入っちゃって買いましたね。まあ、内容は本当に平凡な街を描いた、淡々とした作品。ちょっとね、人にはお勧めできないかな。2巻まで読んで、まあ、2回3回4回って読み返して、自分の中になんていうかストンと落ちるものがあった時に初めて紹介しようと思います。そして怪獣色の島1巻ですね。これ服部光代さんの作品です。綺麗にしてもいいかなっていう、そのクリーニング漫画を書かれてる人の作品ですね。まあ、正直綺麗にしてもいいかなが好きだったんで買いましたっていうだけの話ですね。正直内容で買ったわけではないです内容をあまり知らないで買ったっていうのは正直なところ。1巻を見た。でもやっぱね、絵がうまいんですよね。漫画ってさ、やっぱりさ、そのシナリオ以外にも、そのシナリオ、絵、漫画力、キャラクターとか、まあいろいろあるじゃないですか。その中でやっぱ、まあその漫画力が高い作品って結構自分好きなんですよね。絵がうまいだけの作品はいっぱいあるし、キャラクターがぶっ飛んでる作品ってのもいっぱいあるんですけど、やっぱ漫画力の高い作品っていうのは、やっぱ漫画好きとしては読んでて、うん、いいなって。あのまあ自分の好みですね。自分のその趣味に合ってるなって感じますね。はい。まあ内容はどうだろうね。ちょっと1巻じゃ判断は難しいかな。一応多分 PV とか1話2話無料とか結構あると思うので、まあ、そういうのを見てから判断してもらえればと思います。そして最後じゃないや。こちら、フードコートでまた明日。これ全1巻かな。これも表紙買いです。もう外したら外したらしょうがないやと思って買いました。普通に面白かったです。あのキャラクター同士のひたすらの掛け合いっていうのはやっぱ見てて面白いですね。あとお互いその、まあ、立場が違うというか、
学校の中のまあ位置づけも違うというか、まあ、そういう人たちがフードコートで話す友達って大事。素晴らしい。バーン。さよならフットボールとさよなら私のクラマーですね。一気に買いました。ちなみにお店で買ったんじゃあれないです。実はこれ友達から買いました。あの以前からこのさよなら私のクラマーっていうのは最新刊が発売するたびに友達が買ってそれを自分が読ませてもらったんですよね。友達ってあまりその収納スペースのない人なんですよ。なので多分この人は一定数買ったら置き場所がなくなって困るって話を言うだろうから、その時に俺が買い取ろうっていうふうにずっと思って購入しなかったんですよね。もうそろそろ収納いっぱいいるんじゃないですか、そろそろ自分に売ってくれてもいいんじゃないですかって話をしたら、ちょっと君の圧がすごいから売るわって言われて、あの無事売ってくれました。もう厳密にちゃんと本を見て、本の状態とかを見て、あのお見積もりをして、この金額でどうですかっていうふうに提示をして、いいよって言われたから買っちゃいました。買ったその日に全部読んだ。超面白かった。はい、っていう感じで、これが、そうですね、これが自分が3月に購入した漫画一覧となります。冊数的には 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17,18 冊ですね。はい、58冊の本に今月は出会うことができました。ということで、その2行きましょう。3月に自分が心を動かした作品ベスト3になります。それでは行きます。まずベスト3を発表する前に、まあ、もう今回ももうこれはもう殿堂入りでしょっていうものがありましたので、それも紹介します。まずこちら、乙女語り。これはもうね、好きすぎて、これが発売した月、必ずこれがその感動ベスト3に入っちゃうと、他の作品を紹介できなくなっちゃうんで、そういう意味でもこれはもう自分の中で殿堂入りとさせていただきます。他にもまあ、化け物語もそうですね。化け物語も自分の中でも殿堂入りしてます。で、こちら。これも同様ですね。風亭ドラゴンズ。これも自分の中ではもう発売した時に毎回1位に上がっちゃうんで、これも自分の中でその殿堂入りとさせていただきます。ということで、今月自分の感情を動かした、もう殿堂入り以外ですね。で、感情を動かし、一番大きく動かした作品ベスト3いきます。まず3。こちらですね。ちはやふるです。もうね、その、ひりつく。46巻まで来て、その全くブレることなくここまで走り続けた作品のもう集大成って感じ。もうね、なんかみんなの人生がぶつかり合ってるこの空間っていうのは見てて本当にもう特別なものっていう印象を与えてくれます。もう周防名人のね、圧倒的な存在感もすごいですし、あとまあ若い学生たちのその、なんていうんだ、情熱挑戦、あとクイーンのプライドとか、もうね、よくぞここまで舞台が整ったなって感じがします。もうどんな結末になるのか、もうハラハラしながら今後もずっと一緒に楽しませていただければと思います。ありがとうございます。そして、ナンバー2ですね。どっちだろうな。まあ、こっちかな。こっちか。しょうがない。これですね。僕は友達が少ない。最終巻です。2冊いっぺんに発売しました。両方とも分厚い。もう読み応えめっちゃあったわ、本当に。この作品はですね、本当にもう付き合いが長くて、もう一巻をその読んだ時のその勢いって言えばいいのかな。もうその時の感動をそのままにここまで突っ走ってきたんで、まあ、本当に驚きと感謝を、まあ、覚えざるを得ない。これもうありがとうございます。感謝ですって感じですね。この作品はその原作があってアニメ化もしてるんですよね。原作には原作の、アニメにはアニメの良さがあるっていうのは分かります。でも本当にこれはね、漫画にも漫画の良さが絶対的にあります。これはその作品の良さって意味じゃなくて、漫画だからこそ表現できる良さっていうのがある。本当にこれは。もうイタチさんがその描き出すこの摩訶不思議な世界に生きる、もう彼ら彼女らのその先を見ることができないのはすごい残念なんですけど、まあそれはそれとして仕方ないんで、まあもう、イタチさんのそのこれからの作品をすごく楽しみにしてます。はい、すごく期待してます。ではナンバーワンいきます。まあもう見えてますよね。わかりますよね。少年ナビス。これはね、ひどい。まあ、少年ナビスがひどいっていうか、もうこの表紙がひどい。正直。もし自分と同様の今月購入した作品の中で、最も感情が動いたランキングをつけてる人がいたら、この作品を上げてる人ってのは結構いるんじゃないかって思ってます。そのぐらいこの作品は強烈だった。もうね、この作品は漫画にとって最も大切なものっていうのを作り上げることに成功しました、これは。当たり前なんですけど、それはもうキャラクターです。この表紙を見てもわかると思う。漫画を見たらもっとわかります。もうキラキラとした狂気って言えばいいのかな。もうね、なんかね、分かってないなーっていう言葉を見るたびに、もう言葉にできない、もう背筋がゾワッとする悲鳴を上げてるかのような、もう感覚を覚えましたね。いや、本当にこれね、先生、最高だわ。うん、こんなに強烈なね、今後どうなるんだろうって思った瞬間ってあんまないかもしれない。次の巻が、マジで、楽しみ。本当に楽しみ。分かってないな、強烈すぎんだろうって。
しかも最後のページのね、あれも、もう、たまらん。いや、うん、はい。ということで、今月一番自分が心を動かした作品は、少年ナビスとなりました。ありがとうございます。それでは、その3、今後来そうな作品ってやつですね。自分が今月買ったやつの中で、これ今後来るでしょうって作品が1個あるので、それを紹介したいと思います。まあね、少年のアビスも地も絶対来るんですけど、まあそれはそれで置いといて、別のやつですね。それはこちらです。でん。転生したら第7王子だったので、気ままに魔術を極めます。これね、転生オレツエシリーズなんですけど、まあまたかって思う人もいると思うんですけど、まあ正直この作品は、そんじょそこらの転生ものとはわけが違うと思います。なんといっても漫画家とのシナジーが凄まじいですね。やっぱこういう作品って原作が良くても作画がとか、その作画が良くても原作が好みじゃないとか結構あると思うんですよ。まあそれと全く同じで、原作とその作画が混ぜるような危険で化学反応を起こす作品っていうのもあります。例えばもう化け物語とかそうですよね。自分的には狼と昆虫寮もそうだし、僕は友達が少ないも同じですね。まあ、そんな感じで、この二人が混じったからこそ生まれた世界っていうのが、この世には存在してると思ってます。それがまさにこの作品ですね。もう表情やアクションとか、まあ、それと何と言ってもね、魔術の描写がね、なかなかにその類を見ない表現になっていて、もう原作で見せたいものと漫画で見せたいものっていうのが、まあ、見事マッチしてるって感じがします。まあ、極端ではあるし、ご都合主義な世界ではあるんだけど、まあ、それをご都合主義と感じさせないというか、まあ、ご都合であってほしいとさえも思わせてくれる、そのキャラクターたちの魅力、もう展開の魅力っていうのは、もう原作者の天然と個性を感じずにはいられませんって感じします。まあ、とにかくぶっ飛んだ作品なんで、まあ、今後、その世界がこの作品を無視できなくなるんじゃないかなと感じてます。転生したら第7王子だったので気ままに魔術を極めます。2巻、1巻2巻ですね。おすすめです。はい、ではどうでもいい話で、雑談いこうと思います。まずですね、長らく空いてしまって申し訳ないです。自分仕事以外は常にテンションで生きてる人間なので、ふとしたことでネットから姿を消すって結構あるんですよ。Twitter も見ない、TikTok も見ない、YouTube も見ないみたいなし、そういう時期は結構あって、真面目な話をすると、まあ、同じように漫画を紹介してる方っていうのは複数、やっぱ TikTok とか YouTube で見て、あ、これ別に自分が紹介しなくても、漫画文化の不況にはもう何ら影響ないなって思ったんですよ。やっぱ自分って漫画を不況したくて、漫画を読んでる人を増やしたくて、こういうことやってるので、まあなんか自分がしなくてもたくさんの人がもう今もうやってるっていうのがもう見えたんで、あ、なんか別に自分じゃなくてもいいかなと。そんなこと思っちゃって、まあ別にね、まあこの世の中自分じゃなきゃいけないなんてことってもうはっきり言ってないとは思うので、まあ、これ言い始めるともう何もする意味がなくなっちゃうんですけど、まあまあまあそんな感じで自分の魂の置き位置っていうのをちょっと漫画から少し話してたっていう時期が、まあこの3週間ぐらいでしたね。まあじゃあどうして帰ってきたのって話なんですけど、まあこれね、知り合いにね、社交辞令で褒められたんですよ。この自分のチャンネルを。すごいじゃん。あ、普通に作ってんじゃん。へえ、すごいすごいって。もうね、ああ、自分こんな気を使っていただいたセリフ一個でこんなに気持ちよくなっちゃう人間なんだなって思っちゃうぐらいに、あ、頑張ろうって思っちゃってってことで、まあ戻ってきました。はい、引き続きよろしくお願いします。はい、ということで最後までご視聴いただきありがとうございます。いかがだったでしょうか。この動画が面白いと思えた方、いいねやチャンネル登録、それとかですね、やっぱりコメントとかいただけると本当に嬉しい。やっぱね、コメントを介していろんな人の漫画の世界を見るっていうのがこの YouTube の目的なので、まあ、もしもよかったらぜひ一言でもいいのでコメントいただけると嬉しいです。それと、まあ、TikTok、Twitter 両方とも面白おかしくやってますので、こちらもよかったら見てください。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。